泳げる系男子だね。かわいい。あれが動いてる。そんな影響あんの？違くね？あっちから来てね。あれ普通に持ってかれるやん。でも来れちゃうよね、こっちまでね。こっちから向こうや。今もつかないから。戻される。そう、俺の目標中華街だ。え、もう行くの？いや、まずここで写真撮んないといけない。記念写真。あれ？車内に数字を車にしてる。使わねえじゃん。何に使うんだよ。乗りたいです。荒川。林川あるよ。林川あんの？あるけど草浅いから。へえ。足作りたい。川と一緒。え、マジ？ちゃんとした川。すごいね。足作る。普通に幅2メートルぐらい、3メートルぐらい。結構まあ汚くない。ドッカーではない。はーい。はーい。いや、後ろの子供も多いって言ってたわ。ここで叫んでも別に帰ってくるわけ。山火込み。手振ってくれるかもしれないよ。おーい。周りの誰も見てくんねえよ。見てくれても困るだろ。